九州は一つ。小宮浩信、懐かしいおもちゃを求め全国を巡り買い集めた匠の蔵。博物館の収蔵品はなんと40万点を超える。これだけの数のおもちゃ、どうやって集められたんでしょう。そうですね、最初は夫婦で懐かし屋という駄菓子屋を始めたんですね。問屋さんに行くと倉庫の片隅にですね、段ボールが積み上げてあるのが気になってしょうがないですね、開けてみたら古いね、めんこだとかね、いろんなものが入ってたんですよ。いろんな問屋さんに電話したら、古いのないって聞いたら、あるよって言うから、それの繰り返しでしたね。以来全国の問屋を回った。古いおもちゃを大切に思う人の多さに気づいた。新大駅前にですね、お店が あったんです。奥の方からじいちゃんが出てきましたね、今まで卸をやってきた中で取っておきたいなと思ったものはここに置いてたのよ。私の知らない時代の役者の面子だったりするんですよ。でブリキの、大きなブリキはないんですよ。ポンポン線みたいなとか、半分なって半分を持って帰っていいって言われたんです。すごい。何度も訪問し玩具を譲り受ける。そして約束を交わす。この品物は売りません。もし万万が一博物館とかそういうのをすることができたなら一度見に来てくださいって言ったら、さやなって言ったままやったんですね。数年後、おもちゃ資料館をオープンした際招待したが、ついに見てもらうことなく亡くなった。思いを引き継いだ博物館。息子さんから電話があって、残りのものをあいつにやれって言ったんやけど、いりますかって言ったら、もういただきに来ました。もう大恩人の方々の、これは集大成ですね。